はい、どうもー、海です。本日はアキネイターをやっていこうと思います。超今更って感じですが、これ私実際にやったことないんですよ。なのでちょっとやってみたいんですよね。で、本当に私が思い浮かべた人を当ててくれるのか。うん、当てれるかな。では、まずは私テイルズ大好きで、テイルズの動画いっぱい上げてるんで、一押しのエミル・キャスタニエが出てくるかやってみようかなって思います。まあ主人公だし超有名作品だから出るだろうけどね、出るでしょう。男性、はい、40歳以上なわけない実際に存在しないね、ゲームです。二次元。お、物語の主人公。そうそう、いいよ、いいところついてきたね。名前が作品のタイトルになっている。テイルズオブシンフォニアラタドスクの騎士。なってません。なってない。うん、いいえ。学校に通ってる？ない、通ってないね。うん、作品が2回以上映画化されたことがある。いや、映画化はなってない。なってほしいぐらいですけど。剣を持って戦う。おー、いいね、いいね。はい、ニックネームは3文字。ニックネーム？ニックネームっていうか名前は3文字だけど、ニックネーム？はい、なのかな。呼ばれてる名前ってことでいいんだよね、多分。じゃあエイミールで3文字だから、はい、どうだろう、ちょっと曖昧だな。まあいっか、アキネイターなら当ててくれるんだよ、そういうのもビデオゲームのキャラクター？ビデオゲーム？ビデオゲーム？ちょっと待って、ビデオゲーム？ゲームのことだよね、だからはいでいいんだよね金髪？お、すごい。はい、帽子はかぶってない。あ、びっくりした、すごい。ファイナルファンタジーシリーズに出てた。出てない、そっちか、そっちじゃない。一人称は僕。来た、テイルズシリーズのキャラクター。はい、首に何か巻いてますか？はい、マフラー巻いてる。気が弱そう。もう確定してんでしょあんたおどおどしてますよ。おー、すごい、鳥肌立った、怖いすごっ。え、結構一気にバッて、なんだろう、こう当てに来たよね。え、すごっ。あ、本当にすごいんですねあなた。いやー、うん、その顔ちょっと腹立つけどよー、すげー、すごいです。じゃあ次、今度はエミルはやっぱ主人公だし、うん、当てやすかったんだよ、うんだからちょっと当てにくそうなオスカーとか、あのベルセリアの敵キャラオスカーとかは出てくるかな。ちょっとそのあたりをついてみようかな。じゃあオスカーでやってみようと思います。男性、はい、男性です。お、読み込みが長いよ。黒髪じゃない、金髪。ニックネームは3文字。オスカー、伸ばすから4文字だから違う。人間、人間、そう、主人公じゃない。そう、難しいよ、日本人じゃない。物語、お、主人公たちの敵だった。なんかこう確信ついてくるよねこいつ、何なの10巻以上漫画はない。ないないない。剣を持って戦う。剣だったよねオスカーって。うん、はい、剣剣。出るかな。髪は銀か白色、銀か白色。いや違うよね。え、金髪だよねあれ。金髪、そう、はい。あ、鎧を身につけている。スクエアエニックスに関係していない。聖杯に関係している。聖杯に関係している。え、
聖杯って何？ちょっとやばいバカが出た。ちょっとわからないです。なんだろう、なんだよ、もう任天堂と関係してる。任天堂じゃない。今思考停止してた。スマホゲームのキャラじゃない。悪い人、そう、さっきも悪い人って言ったじゃん。一度でも映画に出演してない。王様？王様？王様じゃない。あ、オスカー4文字だよ。ちょっと苦戦してるね。ドラゴンクエストに出てこない。30歳より年下でしょうね。ゲームのキャラクター、だ、違う。お、テイルズシリーズのキャラ、なんかファイナルファンタジーの後テイルズっていう決まりがあるのかな。はい。お、悩んでおりますよ。頭に何か被ってない。物語の最中で死んでしまう。うん、死んでしまいますね、悲しいことに。お、うん、年上の兄弟姉妹がいる。これはもう当てられたな。すごーい、すごいすごいすごい、オスカー出てきたよ。いやー、かっこいいな。このいいね、この絵。いいところ使ってるね。いやー、イケメンで好きでしたよ。死んじゃったけど、あれはめっちゃ感動した。感動した、悲しかった。うん、兄弟愛良かったですね、テレサとの。うん、なんか悲しくなっちゃった。よし、いやー、あなたすごいよ、すごい。まあ今 60% 認めてあげる。うん。あと 40% 頑張って。じゃあ次、よし、今度こそ当てられないように頑張ります。次はテイルズ・オブ・ベスペリアのデコ、デコボココンビっていたじゃないですか。あれのデコ、アデコールを出るかやってみようかなって思います。結構マニアックじゃない。うん、なのでこれ出たらすごい、もう 100% 認めてあげます。よし、じゃあニックネームに伸ばし棒がつきますか。デコ、まあ、つくね。ニックネームでもデコでしょ。え、どっち、フルネームでいいのかな。だったらつきます。男性。なんかニックネームって分かんないよね、名前なのかあだ名なのか。頭に何かかぶってる、かぶってるね、騎士だし。口、お、ひげを生やしている。足はある。え、すごい、もうそこまで武器装備してるよ。違う違う違う、漫画ない。え、すごい、主に銃、銃じゃない、銃じゃない。悪い人？悪い人っていうか、まあ、敵として戦うことあるけど、部分的にそうか。うん、部分的にそう。髪は銀か白色。茶色だよね。違う。王様になったことない。剣を持って戦う。うん。騎士、騎士。赤のイメージではないな。お、テイルズシリーズのキャラクター。盾を持って戦いますか？剣と盾持ってるよね。え、ちょっと待って。剣と盾持ってたっけ？あ、ちょっと待って。アデコールのフォルムを思い出します。持ってたよね、多分。持ってるはず。お、すごい！これすごくない？ちょっと写真は出てきてないけど。え、すごいすごいすごい。いや、あなたを認めましょう。はい、今回はアキネイターやっていきました。いや、最後本当アデコール当てられるとは思わなかった。ってことは、ボコの方も、デコボコのボコの方も当てられる、だよね、多分。すごい。いや、やっぱちゃんと、まあ、ベスペリア人気ってのもあるし、まあ序盤で結構戦うし、そりゃわかるか。さっき認めてたけど。またなんか違うキャラ、誰が出ないんだろう。ちょっといろいろやってみたいな。では今回も最後まで見てくれてありがとうございました。
よろしければチャンネル登録やツイッターのフォローなどよろしくお願いします。ではまたね。